ータル牛宮城どうですか。いや僕は全然絶対来ますけどね。うわー嬉しい。まあでも来られた時にはあのこれは出てこないですけどね。はい、あ、これあまた違うんですねこれは。そうなんですよ。これは絶対出さないです。あ、それなんでなんですかそれ。これは出さないです。また炎上しちゃいますからね。また炎上します。え、どういうことですか、どういうことですか。ラオさん、はい、めっちゃ高級店行ってましたもんね。いや、行ってますよ、行ってますよ、行ってますよ。二度と行ったらあかんね。どうも、ちょっとな。うわ、なんすか、なんすか、うわ、なんすか、なんすか。ラオさん。うわ、なんすか、なんすか。いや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 。こんなん出しませんよ。え、どう、いいじゃないですか、だってこれ普通に。めっちゃいいっすよ。見栄えもね。はい。見栄えもいいです。まあ、見栄えは、あのちゃんとあのフードコーディネーターの方を呼んで。なるほど。あの綺麗にしてもらいましたけど。最後のやつなんかやばいですよ、マジで。ほんまにやばいですよ。ラバさん。はい。俺なんかもうショックやわ。ちょっと俺もうほんまあの。うわ、なんか嫌な予感しかせんぞ。前にあの、なんかグルメの話をいっぱいして。はい。うわ、僕も行ったことあります。あっ、うまいですよね、はい、って言うてたあのトーク全部返してほしい。どういうことなんですか。うわ、嫌な予感しかせんぞ。新鮮って言ったでしょ。買ってすぐって言ったでしょ。はい。そこのスーパーで買ってきたんですよ。買ってすぐですよ。待ってください、だからスーパーまでうまいんですもん、しゃーないじゃん。いや、確かに買ってきた時に結構ええ肉やなと思って。そうですね。もっと下行ってくださいよ、じゃあ。いや、でもめっちゃ安いんですよ。安いんですよ、めっちゃ。あのパックで600円。そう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 。僕これで焼き肉やって、儲かる自信ありますよ。ほんで、あの、くれない。トントロですから。牛と豚の区別すら使う。いや、ここはもうボケで。本当はここで、いや、ここ豚ではないですかって言われたら分かんないです、絶対。いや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 、絶対分かんないです。想定外すぎるよ、だから。いや、これ豚じゃないですかって落ちやったんですよ。落ちやくんだと思いきや。そこが落ちやったんです。これ、一番うまいです、マジで。一番うまいですか。一番うまいです、マジで。いや、うまいにはうまいですわ。豚ですよ。いや、豚は、豚ではうまいっすもんな。くれないって言ってるんですよ。くれないの豚だからくれない。あ、そういうことか。何言ってんだろ、この人の豚。くれない。でも、正直焼き方あるっすよ、やっぱ。なるほど。1割増しやっぱうまくいってますな。焼き方はちょっと得意なの。まあ、それですね。タレも、ほんまっすか。これは、あの、黄金の味。黄金の味です。いや、こだわりは。黄金の味さんのこだわりが。うちのこだわりじゃないです。それはうまいはずですよ。あんなに売れてんねんから、今だこんなロングセラーで。俺ショックやわ。いやいやいや、さっきもラマさんのチャンネルでさ、はい、やれワインがどうとかあのオーパスの年代で味の区別がつくとか、とんだバカ舌じゃないですか。違うんです、皆さん焼き方がうまいんです。違う違う、まあ、あの正直ですよ、ええ、あの見た目が気持ち寂しかったです、はい、なんかその明らかになんかそのなんか仕込みされてない肉というか、はいはい、ああお肉自体が今言われてみれば、塩コショウがどうとかなんかタレつけてるうんぬんかんぬんとか、盛り付けはいいけど、盛り付けももちろんいいんですよ、盛り付けも100点なんですけど、まあタンはだってこういうもんじゃないですか大体、はい、あのタンもあの塩コショウ一切してないそれぐらいしてくださいよレモンだけかけてうまいって言うから、えうまいんですって。ようやく後にちょっと塩気があって、ちょっとどころですって一切してないんですか、塩コショウ。ラマさん、俺もなんか食通やと思ってたけども、いやいや違います、逆にですよ、はい、考え方変えてください。渋谷の歩いてるやつだってこんな下のやつしかいない、はい、そんなことないでしょ。もう今日急遽これ取ろうとなったんで、はい、やる前にあの鳥買ってきたんです。最後これはもうさすがにダメです。あやと、鳥は絶対無理です。バカにしすぎや。俺のことバカにしすぎや。豚で気づきはるから、もうそこで豚で、うん、なんかおかしいな、でも気使ってなんか言いはるかなやのに、うまいって言いました。牛として一番うまいって言いました。いや、勘弁してください、本当に。めちゃめちゃおもろい。ただ今ここで分かったのが、スーパーのお肉ってすごいね。いや、そこは結果、結局、そういうことなんですよ。結局、今時のスーパーの肉、まあ僕もたまに家で焼きますけど、はい、うまいもん、ね。いや、すごいですね。ただ、牛宮城オープンの暁には、はいはい、まだ実際の肉は完全に完成してませんけども、はい、もう、どれぐらい美味しいものを提供いたしますので、絶対来てください、ね。それ楽しみ、行きます。3月11日。